皆さんこんにちは。この動画では刑事ドラマで番組の途中から登場した新入り刑事の初登場回での活躍ぶりをご紹介していこうと思います。それでは始めましょう。スニーカー殉職した田口刑事、通称ボンの後任として七曲り署に赴任した五代順、スニーカーを愛用していることから、みんなから、スニーカーと呼ばれる。赴任前は城南署の刑事であり、恩人であるボンを射殺した犯人を捕まえるため、単独で七曲り署管内で捜査をしていたところ、七曲り署の刑事たちと遭遇する。七曲り署に連れて行かれて取り調べを受けるスニーカー。射撃場で岩木刑事ことロッキーと銃を撃ち合った後、ロッキーの監視から逃れるため歩道橋から飛び降り、その下を通過していたトラックの荷台に着地し、監視から逃れたスニーカー、ボンを殺した犯人を捕まえた後、七曲り署の捜査第一係長、東堂俊介ことボスの計らいにより、七曲り署の刑事になった。走る、殴る、飛び降りるを繰り返し、初登場回からアグレッシブな活躍を見せたスニーカー刑事、五代順刑事を演じた山下真司さんは、太陽に吠えろ、に出演後、大映ドラマの、スクールウォーズで、熱血のラグビー部の監督役を演じ、このドラマでさらに人気を得ました。ゆう。殉職した辰巳刑事こと辰の後任として東部署捜査課から西部署に着任した桐生一馬刑事こと龍。辰巳の死を痛みのみ歩いていた大門軍団の前にお菓子を食べながら現れ、身分を隠して大門たちに、いつまで悲しんでいても辰さんが生き返るわけではない、後釜として来る男を喜んで迎え入れてやらないのか、などと空気を読まず喋り続けた結果、大門たちに無視され、ほったらかしにされてしまった龍。その後、カップラーメンの自動販売機でカップラーメンを買い、西部署で宿直中の源の前にやってきて、課長室にあった小暮のブランデーを勝手に飲み干し、辰巳が着ていた革ジャンを勝手に着て単独捜査をするなど、若干ストーカー的に大門軍団を尾行し、惑わせた龍。プロ級の運転技術を生かして愛車のブルーバードに現金輸送車襲撃犯の一人を乗せて逃走。検問を突破するため、止まっていたカートレーラーをジャンプ台代わりにして、ブルーバードを派手にジャンプさせた龍。桐生刑事を演じた加納龍さんは、西部警察の他にも華麗なる刑事や刑事犬カールなど多数の刑事ドラマで刑事役を演じました。加納俊一。津上刑事の殉職後、特命課のメンバーの前に現れた加納俊一警部補。新宿中央署捜査一係に所属するが、若くして警部補になったせいか、自信過剰な性格で、ビルから飛び降りようとしている女性に銃を撃ったり、暴走族による交番襲撃を止めるため、暴走族のリーダー格である区会議員の息子を殴り飛ばし、集団万引き事件を起こした女子高生の父親を殴り飛ばしたり、権力にひるまず、法律ギリギリのスタンドプレーを何度も繰り返したため、所轄を転々としてきた。自分を狙った狙撃事件の捜査中に特命課のメンバーと遭遇した加納。特命課の激しい尋問にも屈せず、決して自分の主張を曲げない。特命課の吉野らの尾行を巻くため、なんと吉野とベンチに手錠をかけて、吉野らの尾行を封じた。立花警部には坊や扱いをされており、特命課に再び拘束され、上城課長の命令により特命課への配属が決まるが、本人は納得がいかない。犯罪者には非情になるが、犬は大好き。孤児院で育ったことを隠していたため、自分の身代わりに立花警部が撃たれ、吉野に殴られるなど、
初登場回に殴り殴られの荒々しい活躍を見せていた加納警部補。加納警部補を演じた夏祐介さんは、突撃、ヒューマン、や、宇宙鉄人兄弟などのヒーロー役を演じた後、特捜最前線のレギュラーになり7年間にわたり加納警部補を熱演。それ以後も2時間ものの数多のサスペンスドラマや時代劇などに出演し活躍しました。芝夏に本庁へ転属した青木純子刑事の後任として大官所に着任した女刑事。新しい刑事の歓迎会でいきなり豪快に酔っ払った姿で登場した芝夏美刑事。酔いつぶれていた原田実刑事の頭をどつき、村木卓刑事に酒を持ってこいと偉そうに指示をしたり、酒癖がかなり悪い様子、犬好きらしく、大官所に嘘の連絡をして本庄と共に犬と遊び続けた。麻薬捜査犬アレックスの誘拐事件の捜査中に犯人グループに捕まり、犬を使ってコカインを探せと犯人たちに脅される夏美。犯人グループの一人を騙してアレックスを逃がすことに成功するも、自分はさらに窮地に陥る。あんたは集中力が足りないよと犯人に弱点をつかれ、殺されそうになった夏美だったが、間一髪のところで大官所のメンバーが駆けつけ、最後に、てめえと男勝りに犯人グループの男を殴り飛ばした夏美刑事。芝夏美刑事を演じた鳥越真理さんは、フジテレビの深夜番組、オールナイトフジの司会者を担当した後、数々のドラマに出演、デカ貴族に出演後も2時間もののサスペンスドラマや、代理母をテーマにした東海テレビの昼ドラ、ダブルマザーでは主演を務めました。高倉主任。海外帰りのエリート刑事、高倉主任初登場回は、片桐商事営業課長、殿山の自宅から女の遺体が見つかり、高倉がその事件に立ち向かう。殿山の妻エリコの失踪について何度も特捜隊に連絡してくるエリコの親友岩下由紀という女性から事情を聞く高倉主任。令状を取り殿山家の自宅の下を掘り返すと、なんとそこから白骨死体が発見される。残っていた服から死体はエリコのものと判明した。殿山が女房を殺したのか、笠原刑事が殿山を連行しようとするが、なぜかそれを止めた高倉主任。笠原刑事たちは頑として殿山を疑い、彼を連行して取り調べをするが、またそれを止めて殿山を返した。殿山のことをよく知る由紀の息子、秀夫から話を聞き、子供に優しく接する一面も見せた高倉主任。復顔の結果、エリコのものと思われていた遺体は、実は別の女のものであることが分かり、高倉主任は岩下由紀に疑いの目を向ける。初登場早々から捜査をめぐって部下の刑事たちと対立した高倉主任。しかしそんな状況でも冷静的確に事件の捜査を進めた。高倉主任を演じた里見光太郎さんは、水戸黄門や大江戸捜査網、長七郎江戸日記など数多くの人気時代劇ドラマで活躍。高倉主任の他にも特命、刑事ドンガメの警視総監役や、班長、警視庁は坂班には、刑事部長役でレギュラー出演しました。結城緑。警視庁捜査一課長の秘書、真山由紀子の退職の後、捜査一課に転属してきた女刑事、結城緑。田沼課長の秘書として彼に寄り添って仕事をしていた真山と相対して、結城刑事は、芹沢たちと共に現場に出向いて捜査活動をする。使用拳銃はベレッタ M1934。
捜査一課に来る前は練馬中央署に勤務し、ある強盗団を追い横浜で捜査をしていたが、その途中、偽札偽造団を追って潜入捜査中の芹沢、萩原コンビと遭遇する芹沢に銃を向け、手錠をかける結城刑事、犯人に対して厳しく接するクールビューティー、芹沢を刑事だとは知らず、女だと思って舐めたら大間違いよと、芹沢を圧倒させる、萩原とディナーをしながら仕事の話をする結城、食事は彼女のおごりだった。芹沢を利用して強盗団を誘い出そうとする結城だったが、思惑が外れ、偽札偽造団に囲まれてしまう二人、銃撃戦の末、偽札偽造団に捕まってしまった結城、拉致されてもおじけづかず堂々と犯人たちと交渉を続けた、結城緑刑事を演じた伊藤蘭さんは、三人組のアイドルグループ、キャンディーズのメンバーとしてデビューした後、オレゴンからアイシリーズや、2時間もののサスペンスドラマに数多く出演、アンちゃんや、事件記者チャボ、で共演し、1989年に結婚した水谷豊さんとは、互いに日本テレビの刑事ドラマで刑事役を演じ活躍しました。